はい、大気の器チャンネルです。皆さんお疲れ様です。お盆も明けました。お盆も明けましたね。本日も仕事場から絶好調、中継じゃないチャンネルをお送りしたいと思います。はい、ね、もういつも何も絵に変化がないと言われますが、やっていきましょう。これね、石膏型のケース、使用型のケースです。ケースを大公開ということで、何がわかりますか。まあですね、肩を作る時の肩、そんな感じですね。このケースが一つあれば、使用型をいくらでも量産できるわけですね。まあまあ限度ありますけども、はい。あ、お皿がこちらにありますね。はい。これがまあ大元の、よいしょ。まあ大元の、これね、急須なのかな。はい。よいしょ。わかりますよね。よいしょ。まあまあフィギュアとかも量産するときに、ゴム入れて、樹脂入れて固めますけど、これがまあまあ、陶器の場合、これがまあ、大元の、型の型ですな、ケースなわけですよ。で、これに、石膏型入れますと、はい。これが使用型って言うんですけど、実際土入れて押す型ですね。こういう型が出てくるわけです。はい、これは蓋です。はい。こういうのがたくさん出てくるというわけでございます。あ、ちょっとね、あ、散らかってます。あ、すいません。あまり映さないでおきましょう。散らかってますんでね。はい。ね、こういうケースを、まあ、たくさん、陶器屋さんっていうのは、陶器製造業っていうのはこう常備しているというわけです。さあ、またちょっと、使用型がボロボロになってきたなと。ほな、変えようか。というて、またこのケースを元に作ったりするわけですね。はい。はい。ああ、まあね、まあまあ。あ、扇風機回ってます。こういったものが、これが使用型ですね。はい、まあね、いつもね。あ、茶碗が出来上がってきております。はい。あ。茶碗が出来ております。まあ、本日はケースを見ていただきました。あー、もうね、ネタもありませんね。ネタがないですね。工場からお送りするったってね、この界隈からお送りするのがほとんどですから、はい。ね、もう数字持ってんのと。お前の YouTube 数字あんのかと。ありますよ、数字ね。こう、平均視聴回数、十数回。調子よかったら50回いきますんで。あ、非常に数字のある YouTube。YouTube なんじゃないでしょうか。はい、どうも。こんなこと言うってことは何もネタがないということで。本日はお別れしたいと思います。どうも。今日はケースと、使用型の紹介でした。陶器屋チャンネルでした。さあいなら。